21世紀の教育は文部省教育でなくて公文式が世界の主流になる。なぜか年齢別でなくて本人の能力別にちょうどというのが公文式の主流になる。そういえばそうだなと。どうあろうと公文の方が学校より優れておる。これが子供を見ておるからよく分かってる。遠慮してはいけないと思う。もう世界は公文式でやるようになってるわけですよ。今年から決心させていただいたんですが、よろしくお願いします。So